はい、おはようございます。いや、こんばんは。そうですね、まだ夜が暗いですね。眠さよ。明るいですので、まだこんばんはの時間帯ですかね。皆さん、今週も、この時間にヤッホーというね、挨拶させてもらいましたけども、10月の18日、明けて19日土曜日、もう第3土曜日ですか。早いですね、10月。本当だ、すぐね。10月はジュージューしていく月って言われてますからね。じゃあ、それではタイトルコールいってみますよ。はい、ヤスルトリスケの、待て、あ、いきますよ。なになになに、ヤスルト、なんで止めたか今、なんかあったっけ。なんかワンテンポなんかあったか、は、0.5 テンポ遅れてたから。オッケー、これ頼むよ。ええ声だよ。うん、いくよ。ヤスルトリお耳をレンタル。いや、ギャップよ。え、振り幅ハモリ、なんかハモリで。お耳をレンタル、え、曲忘れてた。やってる場合だお前。今可愛いじらしてる場合だお前。あ、ね、あのディスケ一つのことしかちょっとできませんので、一気にね、文句言うね。文句じゃない別にこれは。同じなんで、ね、なんかこれやってる時にあれやったっていうのができないタイプの人間なんで、ヤスみたいにはね、やっぱそれって天才派だというか、やっぱそれもね、八方美人じゃないんで、一つの人に、一人の人にすごい、いや早くやれ、まず言わんでいいよそんなのは。お前のこれ待ってるんだお前、カタカタすんな。いえ、ああ俺の右肩左肩両肩肩肩振るわ、そんな感じ、よへな感じ、よへな感じは那覇校の一個下の後輩、後輩筋バキバキ、ハンマーバキグラップラー。はーい、まあ、今のが彼の一連のフローになるんですけどね。レモンサワーごちそうさまでした。やっと飲んだかお前は。だからお耳をレンタルのさ、テーマソング作ろうって言ってるじゃん。あ、一応先週家でやってた。シコシコあれしました。ガレージバンドでちょっとずつ、はい、あ、本当に音入れを今してる。あ、いいじゃないですか。全然重いかも。一応まあ30秒ぐらいでね、うん、そんなちょっと短めの30秒から1時間ぐらいの曲調にしようと思ってるんで、振り幅どっちになるかは一応わからないです。振り幅攻めるな。曲も消してしまったけど、タヤがまだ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 よ。はい、それじゃあコンセプトありますのでね。あ、言うたれ。声でお願いします。あ、この番組を通してどん底に落ちた気持ちが少しでも上がるように、すでに幸せな人はさらに昇天できるような番組にできればと思います。そのためのサポーターとして、とんでもないネガティブゆえにどん底の気持ちに共感し、心の叫びを代弁できるディスケと、生まれてこなければこんなに苦しいことはなかったのに、どんな暗い気持ちをも話すことができるポジティブハラスメントの安井にお耳を拝借させていただければと思います。それがお耳をレンタル。わかる、島でさ、何が離島とか行ったことある。急にわかるって、島で流れる、絶対わからんだろ。公共のラジオっていうのがあるわけよ。家にラジオついてて、うん、あ、分かるよ、家の角にだろう。そうそうそう。はなんで急にシュシュシュなんで猪木。いや猪木じゃないけど、そのラジオが流れてくる調で行ってみた今。あ、全然分からなかった、伝わらなかった。それ両親が伊平屋島出身なんでね、はい、両家のじいちゃんばあちゃん家も伊平屋にありますので、もう毎夏休みになればいひやいえやいぜな滑らせてってごめんね、聞きます。滑らせて、うん、誰を。お互いじゃん。オッケー、鳥
得意やし、お前の何が何がタヤが、あー、ここが新しくできた飲食店か。ウィンウィーン少年合唱団笑うねや、滑らせるどっちだパン。いや面白いやし、今面白いわ今のラッキー。棚からボタンもき口口って言ってます。そう、このこれ名前決まってなかったよな、この口の口ザイル。これは口ザイル。え、誰に？イヘアの話は。いや、ヒヤは毎日あのラジオ体操して、そのこの角っこのラジオの家のね、天井の両隅にラジオがついてるわけよ。はい、スピーカーか。ヒヌカンのところに。ヒヌカンのところにあったら神様うるさいやし、そしたら。神棚のところに。なんで神棚の隣にスピーカー。あ、だから神棚がある位置とかに、うん、あのイヘアの人たちはスピーカーがあるってことだろう。うん、まあその高さかな、うん、その高さにね。でそっからいつも夏休みに朝6時に流れてくるわけよ。眠さよだった、うん、あのね、だからそれでね、前にすがすがしい朝を迎えてましたけれども。はい、どんな、うん、何の曲？ラジオ体操さ、普通の。どんなの？だだったらたったたたたたらたったたた、腕を両手に上げて膝を抱え込むように座りなさい。座らせし体操しれ。てんすべた。いや、私今滑ってました。ラジオ体操行ってた？いや、行ってない。小学校まで行ってたかな。小学校行ってた。まあまあまあ、今も行ってた。ビビるけどさ、ずっと行ってたら、うん、あのスタンプやっぱ欲しかったからな。あの時ポケモンスタンプやってたから、めっちゃなポケモンのスタンプ。あ、押されてたな、あるな。持ってた、ポテスタンプ。ポテワンカミワンパン。ワンカミワンパン。ワンカタパン。ワンカミ。イチカミワンカタパン。ちょっとさ、うん、ラガン。ラガン、めっちゃラガン。めちゃくちゃコンタクトやばい。目薬あるよ。いや持ってるんだけどさ、うん、一気飲みしたいよね。目薬を。うん、やってみて。もう合わんくなってきてる、マジで。やってみて。めっちゃ今入れた？ああ、やばい。ドライアイなんだ。になった最近。になった、今日デビュー。眠いバチネってきてますよ。やばい、めっちゃ眠い。お前眠い時はどうする？肩パンして。肩パンしていいのか。肩パンしていいのか。じゃあ失礼します。今日遅くなかった？今日始まるの。いやいや、来るの遅いもん。いやいやいや、俺2時間前に来ただろ。いや、来てどこ行ったやし、お前何も連絡しなかったやし。来いよお前。なんか指示待ち症候群みたいに言うな、人の来てって言ってくるの時間からだろ。違うだろ、お前のこっち次第ではあれやし、できるかどうかが。待っとくわけよ。だから2時間前に来てはお前早いだろみたいになっただろ。なんでお前すぐあの女の子を紹介するって言ったのに、お前いやいいって言って、お前行きよったやし、出て。いや、あんなの苦手だろお前。いやでも知念はって、あ、ディスケはって言ってたもん。うん、気使うだろ。誰が？俺が。お前は気使っていいだろ別に。あっちもあっちもあっちは気使わんよ、興味本位だから。酔っ払ってるし。最低だな、興味本位。もうちょいオブラートに包めよ。オブラートというと、え、何？オブラートというとむず。はい、じゃあ今週のトークテーマ、まあありましたね、噛みすぎだ。今週のトークテーマ、あの呼びかけました、ちゃんとしっかり呼びかけました。はい、あ、もう、ね、来ました。あ、もうすごいです。来てました。まあ、最近のフォロワー数がもうすごいですもん。ほら、まツイッターの、ツイッターの、もしかしてフォロワー25に対してフォロワー14です、うん、半分。ステイチューン。ステイチューンやし、そのまま据え置き。ステイチューンやしよ。何人とやってるかこれ。え、増えてはいないんだ。増えてないね。うん、でもなんか連絡は来てた。うん、来てない。来てないんだ。うん、ずっと俺のあれだけ。インスタでは来てない。インスタでも来てないんだ。うん、一応俺バケモンド。何が繋がりないよ本当に。いや、そんなことないでしょ。営業頼りよそこは。そんなことないだろ。光と闇だろ。
陰と陽みたいに言うね。北風と太陽だろ。いや俺やってた小学校2年の時の俺壁学芸壁で役って俺家の壁役だった家の壁役ってなんだえ北風と太陽の劇わかるわかるよあの旅人が来て、うん、旅人来てどっちが先に脱がすかって勝負するやつよそうあれあれ壁とか出てこなかった壁出ないやんにあれ俺旅人役でさめっちゃいいさほぼ主人公やしそう主人公やってた恥ずかった一応恥ずいよなうんなんであれそさせてもらったのかえ北風と太陽に壁出てこんかった家の家がまずないんじゃないのかマジでうんあ多分じゃあ俺なんか保育園石垣だったんだけど保育園が勝手にシナリオ付け足したかもな、うん、あ保育園の時にやったんだうんあデキア保育園だからもう石垣のねうん赤石のあっち赤石のうん分からんだろお前甘か今分からんだろはいそれではじゃあ今週のトークテーマいってまいりましょう喋ってたからお前進んでないよ俺すいませんそのうちに進ましとくんのこういう時は何してるかお前は何のために喋ってると思ってるかこれ繋いでたまえ当たり前だろお前もっと露骨に繋げ今させさせ本日28時からミミレンインスタにて生配信中、うん、冬の思い出エピソード募集中冬の思い出なんかいいことありますかね、まあ、冬といえば出会いあり別れあり、はい、クリスマスあり、はい友達とのクリスマスパーティー鍋パーティーあり、はい、ということでねまあいろんなもうねクリスマス今年も一人だから、うん、もうバイトめちゃくちゃ入れましたよ、うん、とか言いますよねいますよねそういう方もね、はい、そういうまあエピソードを送ってきていただければと思いますそして大耳コーナー、はい、大喜利、はい、お題は今人気のね、うん、超バズった綿棒が登場どんな綿棒、まあ、バズったって言うとあれですよねあの流行ったみたいな人気がついたみたいな、ね、爆発したみたいな感じはいはい、はい、もうすでについてる耳くそが面白い汚っ誰のよ知らんよ一回お前作業工程であれやしお前季節労働でおじいさんが一回こうやって通しておじいさんコンベアに置いてるやしお前時給50円でだからバズったわそれ汚っ、はい、バズらんだろっていう感じで送ってきてもらえればステッカーの方はいはい、あのね いい回答された方にはステッカーの方をあげるのでね、はい、お願いしますはい何へ何超バズった何綿棒さてどんな綿棒ああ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 あめっちゃいいやしだからめっちゃいいよめっちゃいいやしだからめっちゃいいよまあそれめっちゃいいやしだからめっちゃいいってばそれ耳以外にも使う人であと来てますよはい出ました本日第1号ですねくぶしみです、こんにちは沖縄行きたいです来てますよこぶしめ沖縄じゃない方なのかなもしかしたらえ何沖縄行きたいですってコメントが全然もうはいもういらっしゃってくださいそうですよねまあはいウェルカムです、うん、僕たちは迎え入れるだけですからねそうですね確かにどうするかはね拒みはしません僕は、はいうん、絶対に今はねちょっと肌寒くなってきてますのでえまだ肌寒くないでしょめちゃくちゃ適温でしょ嘘なんでそんな嘘ついて拒もうとすればいやそんなことないですけど他県海外から来る人ほんと拒むようなやっぱ女性が来るんだミスター鎖国家康だからヤースなのか。うまい。うまくないわ。全部自己行為だったな今のな。一人で10秒間ぐらい。だから。なんだわ今の時間。びっくりした今。はいじゃあこのねトークテーマ寒い冬になったエピソード。何かね。俺ハリーポッター見たくなる寒い時。ああなんか雪のイメージあるね。毎回クリスマスのシーンがあるからダンワスとか。うんヘドウィーあ毎回なんだ毎回あるんじゃないない大体だイメージはあるやつだよあくびをや浴びるユーユーテンツテンテンテンツテンテンテンツテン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 テ
トゥンストゥン、ソジャーキャッチャーマリーワイ、染めけてスミワイ、ラビー染めたままにスープ触ってマニマニユー、ワクサマニマニスープ触ってマニマニユー。今日多めにやってます、いつもより。ありがとうございます。エンジン無理やりかけるため。そうです。なぜ眠いんですか？いやいや、それは眠いだろ。確かにこの時間なのに。確かにね、冬か。なるほど。まあでもな、冬はまあ春夏秋冬 4つありますけど。ガーミラ春夏秋冬、ガーミラ春夏秋冬、ガミングアップ。夏が好きですかね、やっぱり。あ、俺冬が好き。めっちゃ汗かきたし、尻汗めっちゃかくから俺。尻汗？椅子座ってたら桃の形に。あ、椅子に？うん。あくびをやー浴びるユー、トゥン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 、戦慄、戦慄。そのファルケリ、ワイ、セキマキチャリ、ワイ、メシマリ、シギマリ、スープ、触ってマニマニ、ユー、ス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 ー。ちょまけ、こまけ、ウォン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 、ちょまけ、ちょまけ、ウォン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 。俺、高校の時の目覚ましだった。私聞いた、それ前、前聞きました。めっちゃこれうるさい、絶対起きるよな、これな。こんな泣き声だったっけ。あれは I've been no got me for yeah ラバラバジーのマジーフォー、 I've been no got me for yeah ラバラバジーのマジーフォー、ワンデリバン、ワンデバン、懐かしい。ウェルブチャンポン、ボレンデバン、オン。ショーンポールだっけ。違う、エレファントマン。エレファントマンか、懐かしい。ショーンポールはセイタチンウィズダラダラセイタチンダラダラの方か。花ベラセイタチンウィズ花ベラ、ドアにかんなべか、お前鉄壁よ、ギャラミンセイブライシャダゲスラムダラミマスター鉄壁よ、ギャラミンショーギュラエスケラミンタランバラミマスター鉄壁よ、ギャラミンフォージュラエケルンタランカリメマタラポンメキテキマンサラギシャラミンダランウェセマラ鉄壁よ、セクシーマリワルファリロンテナファリロンテナファリロン、ソバラゲステネメスティゲータマラウェスティゲータマラゲステメ、それでも万歳ファーマセイほらキーポセー、ほらヒーポセー、イタクザテリオンツナヘリオンツナセリオンツナテリオンツナヘリオンデルイサクザテリオンやるよ、ゼミーから。誰が楽しいわこれ。ショーンポールだけ今。見るかよ。Thank you ね。Oh my god。見るかよショーンポール。見てたまるか。見れ。いや、見れ言うな。インフルエンサー誰かさん、一応お願いします。今ね、あなたの力でちょっとねバズらしてほしいですよね。なんか、うん、誰かな、海外のな、スティーブ、なんだったか、ジャスティン・ビーバー、ジャスティン・ビーバーとかな、その方があれでしょ、あのアップルパイの人、ピコティーロー、ピコ太郎か、見てバズったって言いますよね。そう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 、真似してからね。誰かいないの、インフルエンサー。上津清作さんと、うん、あと、誰だっけ、長澤まさみさん、はい、が俺のつてかな今あるとしたら、この2人か、江頭。いや、清作さんのことはめっちゃ昔からファンっていうのは知ってますけど、はい、長澤まさみさん、え、俺結構長澤だよ、長澤らだよ俺。長澤らというと、まさま、まさま、まさま、まさミストよ、まさミスト。ええ、めっちゃカルピスヌ、もうだってカルピスから、うん、あのキングダムまで、うん、全部あれですか。あくびよや、何回やらすか。声枯れるよ。ユーテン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 、ソジャーバラケリワイスケシャラフェルワイスケベルマニマニスープ触ってマニマニユーコンポタージュ、じっくりことことね、日本出す、うん、飲みたくなるわ。確かにコーンポタージュならない、ね、カンカンの美味しいよな、自販機に売ってるやつ。絶対カンカンのコーンポタ買うか、俺が。買わないの、うん、量が少ないからだろ。粉で自分でお湯で作るやつが好きだから。いや、美味しいよ普通に、自販のやつも。いや、もったいない。そう、あと1本買いたくなるだろ、逆に。チェイサー、チェイサーと同じやつ。違うよ、コーンポタ飲んで、うん、あのこちらに、どちらへん、マニマニが溜まるから。マニマニってなんだ。そのチェイサー、お茶、食堂ね、お茶とか欲しくなるだろう、逆に。マニマニが止まるから、倍かかるよ。マニマニってなんだ、あのカールが、カール食ってこっちに溜まるニチャニチャみたいなもん。あれマニマニっていうの、マニマニ言う、そうなの、マニマニ言うっていうのあれ。
そっから来てるから。あ、そうなんだ。スープ触ってマニマニ言う。あ、なるほどね。あ、それとかけてたんだね、うん、今こじつけました。なるほど。いや、いいと思いますよ。はい、それではじゃあ早速いきますか、お耳コーナー。ここでちょっと重大発表です、ね、あれ、来たる12月4日水曜日、ついに12月4日、はい、はい、水曜日モンパチの DVD が、はい、ライブ DVD が出ますので、はい、皆さんよろしくお願いします。どこまで受け取ってくださいね。何のいつの、この20周年ツアーの、あ、20周年のツアーの DVD、はい、よければ買ってんの、あなた。え、今までの DVD とか CD 俺全部持ってる。マジで言うとくけど、売れば、なんでよや、失礼すぎるだろ。失礼すぎるだろお前、モンパチさんに。お前今のは俺に失礼かと思って言ったかもしれない、俺ディスるために。いや違う違う、間違って、お前もう間接的にモンパチさんにお前ディスってるし。そんな人言うからだ、なんかこんな人言うから、そういう風にお前ぬやが、なんかぬやが、あれがぬやがいました。DVD でも見れるの、 DVD お家で、うん、パソコンで、パソコンで、うん、俺普通にテレビあるもん。あ、テレビあるんだ。あるよお家に。あるよ。だって下に玄関入って、え、言うな、お前人の家ので畳通らないと2階行けないじゃん。うん、お母が寝てる、別に通ればいいだろ、お母が寝てるところ。別に畳通ればいいだろ。なんで通らせんこうしてば。あくびし、あくびしそうだったな、お前。うん、してないですよ。危な、もうしないです。やっぱりね、僕たちより明らかに忙しい人がいますから。明らかに忙しい人、うん、それなのに僕たちがなんかね、そういう風な態度だったらちょっともう失礼だとか申し訳ないなと思って。どういう風な態度？でもね、あくびとかさ。あ、ね、お前しすぎだろあくびお前。なんでよ、お前ばっかあくびしてから俺しないわここで。お前の方が眠いはずなのによ、うん、絶対。だからお前なんだば、この時間なんだと思って。暇してるやし完全に。暇してはいないよ、それはそうさ。今ちょっと国際通り中の副流煙全部この指フィルターに集めて。指フィルター、国際でも禁止ですから。あ、そうなの、うん、すいません。いやいやいや、私に終わったって言ってます。あ、千里です。千里昨日ね、お店立たせてくれてありがとうございました。ありがとうございます。キングダム、クイーンダム、オカマダム、バイダム、クラシックダム、サイバーダム、俺の勝ちだな今日は。6-4、もうちょいやし、うん、もうちょいやし、クリティカル、クリティカル。あー、チャンもお疲れ様ですね。キムチャンが、いやいや、お前読み上げて、お前が。お前今耳だけで、耳クソリスナー何も分かってないよ今。俺がただシャカシャカ言ってるのと、お前がじゃあうんうんじゃあうんって言ってたけど、何してるわって話だろ。キングダムだったら壁らしいです。里はね、三島違う大沢たかおだよ。あれ壁、違う、あ、それ大きいか、大きい将軍、うん、お前ふざけんなよ。ここだろ、それ東将軍だろ。違う、大きいだ、ここ。あ、三島新之助？うん。壁将軍？壁だったんじゃん、三島が。あ、そうなんだ。違った？あれ見たよね。あ、まだ見てない。嘘つくな、なんでよ、長沢らん。顔よや。ええ、そこまでの顔するば。マサミストだったんじゃないばよ。お前じゃないばそれは。あ、じゃあお前は違うわけな。お前ぞ。お前は見てていいんで。なんだ、びっくりした。あ、やっぱ三島新之助らしいですね。ほら言うとるがな。それでもまさみファン？まあ。うわ、なんか前より熱量なくなってるさ。いや、そんなことないよ。乗り換えた？全然。ベッキーとかに。確かに戻ってきて色気やばいけど。誰？ベッキー。ベッキー。ベッキー好きなの？短くしてからめっちゃ似合っててさ。まだ見てないんだろ。俺が上から言うのも何番？ベッキーにさ似てる子いるよ。あ、別にそういうわけじゃん。
なんか最近ディースケに興味を持っている方結構いらっしゃってて、うん、お前上からだよな、お前どういう人なのとか、お前も上からだよな、ちょな誰によどういう人なのってどういうことかな、別にこれであのだからもうこのまま全然包み隠さず、うん、堤真一です、こんにちは、違うだろ、テレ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 岡田純一パン岡田純一ファブルの話違う、SP って言っただろうな、SP で SP の曲歌ってただろうな、で堤真一が出てるだろう、それ繋げたわよ、まあ、なるほどはい、露骨にメッセージ読んで、あ、昨日心地にさ、手伝い入ったんだけど、あ、バーですね、はい、カラオケバー、雲地のガーデンビル3階ですね、あとマセナの裏の方にあるんですけどに、いつもティーチで働いてるやつがたまに昨日ちょっとあの働かせて、ね、いただいて、はい、で、お耳レンタルのステッカー貼っていいって聞かれたんで、虫が、あ、貼っていいって聞いて、あ、いいよっていう、あ、ありがとうございます、はい、ありがとうございます、で、じゃあ貼ったわけ、ありがとうございます、ちょっとね、こっちでよかったのかなって今思ってたんだけど、はい、さっきまでやっぱりね、はい、すごいところに貼ったねって言われましたね、あー、ちょっと嫌だったんですかね主張強いなみたいな感じですかねいや、確かに俺貼った後にそのトイレしたら鏡の周りにいろんなところのステッカーいっぱい貼られてて、はいはい、あ、こっちだったなって思っちゃいました、うん、なるほど、ごめんなさい、ありがとうございました、もうあれ剥がせないんで、確かに、あ、でもまたそこに貼りに、鏡にも貼りに行ったらじゃ、あ、またさらに、ね、あ、そうだね、オッケーオッケー、バーの店名書いてある、うん、心地のこの、うん、こ、2番、2個こうあるから、 O がね、あ、お、お、ん、け、ローマ字か、ローマ字、ローマ字、そうそうそう、2番目の耳の、あ、O のところに耳にステッカー貼、うん、はいはい、貼れば、なるほど、何か、あ、そこはやめーって言ってます、ちょっ、あ、違うよ俺自分で顔見えるから嫌だなこれ、まあ、キムチみたいな顔してたけど、誰がキムチよ、この顔キムチに似てるか、眠そうだな、目がさ、うん、死んでる、ホルモンタンクやばいよなあ、うん、ホルモン出てる、まあ、出てんこれでもな、全然出てん、これでも出てん、うん、ホルモン出てない、出てない、見て、上と下どっちが目か分からんように、カムサンウルダー来てますよ、あー、サワディカ、トッポギ、トッポギ、マシソヨ、マシソヨ、チプルソ、チプルソ、ラッパヤシ、チルプソじゃん、チプルソです、チプルソ、はい、早速じゃあやっていきましょうよ、え、じゃあチャンチーさん、あ、冬の、多分大喜利得意だから、冬の思い出、あ、そうですね、うん、また心地いってな、うん、モアイしてな、うん、あの、笑っちゃいけないやりたいな、やったっけ、やったな、何だったっけ、笑っちゃいけない、違う、なんかカタカナがダメみたいな、カタカナ使っちゃダメゲームな、英語がダメみたいな感じだから、じゃあ今日カタカナ、英語使わないでお送りする、カタカナと英語、うん、分かった、使ったらカタパンでいく、パン、いやいや、まあまあ始まってないから、あ、オッケー、カタパン、そうだな、それやりながら進めていく、今日はそれでいきましょう、オッケー、はい、じゃあお題を読み上げ申し上げます、はい、あれ、私マジ無理、めっちゃ負けたやん、そう、千里はね、この笑っちゃいけないとか、急に付き合ったさ、違ういけないとか、なんで呼び捨てしたか、急に、何が、いや、私は千里って呼んでるから、急に付き合ってるでしょ、なんか急に付き合ってるって、下の名前で呼んでるやつは全部付き合ってるんだろ、この世どんな感覚だわ、お前それ、完全感覚、どういう付き合い方してんだよ、完全感覚、なんだったっけ、何がよ、完全、もう始まってるんだよね、始まってる、はい、オッケー、わかりました、完全感覚なんだったっけ、完全感覚なんだったっけ、あ、完全感覚、夢ビビートだ、何それ、漫画、ガチでわからんやし、あ、じゃあ千里がね、得意な、大喜利の方今進めていきたいと思いますので、大耳ね、大耳ね、大耳と書いてかっこ大喜利ですのでね、そうです、はい、お題じゃあ読み上げてもらってよろしいですか、どうやって僕のお題出てくるか、これ、いやいや、あなたのあれでしょ、何出ないの、俺の何出ました、はい、じゃあ早速言いましょう、ちーちゃん準備で大丈夫ですか、はい、行きましょう、行きます、はい、超流行った綿棒が登場、お、どんな綿棒、ね、思いついた方からどんどん
あのコメントの方お願いします。はい、コメント。あ、今日黒白で思いついた方から、どんどん書き込み、黒白でご意思みたいだな、書き込みお願いしますね。はい、思いついた。あ、来ましたよ、早速。あ、来ました。はい、じゃあお願いします。超流行った綿棒が登場。どんな綿棒？マンボウ。おお、めちゃくちゃテンポいい。そしてお前は一肩パン溜まった今。なんで？マンボウで。なんで？マンボウって肩。マンボウ和名でしょ？え？和名で。マンボウ。豆？いや、下じゃないか。いや、別に下で言ってないから。いや、そういう雰囲気出すなじゃん。いやいや、出してよ。下雰囲気出すな。出してよ。あ、でも俺マンボウ良かったと思うんです。あ、本当ですか。はい。なんすか、何個ですかあれは。3個。あれ全部で何です。10でしたっけ。なるほど、ボン、全部で10です。はい、10で1本です。高弘義介さん、3ですね。3耳。早かったっすね。うん、あれ3耳、単位耳になってるな。なんだっけ。三中耳炎。三中耳炎か。病院行った方がいいじゃないですか。はい、小耳炎、中耳炎、大耳炎にしよう。あ、オッケー、分かった。3段階で。じゃあ大耳炎でが1本。オッケー。そうだな。じゃあ今のはじゃあ小耳炎。今のは3だからね。あ、でも中耳炎。中耳炎でいいんだ。今のも別に、あ、まあ、面白かったですよ。はいはい。中耳炎。あ、オッケーです。わかりました。中耳炎です。いでででででっつって。ビビカやってくださいね。今すぐ。ビビカ鼻しか見ないし。耳も見れや。あ、来ました来ました。あ、来ました来ました。来ましたよ。はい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 、いいですよ。ちーちゃんからです。ちょっとちゃんちー頼みますよ。はい、もうカタカナ無視するよ。はい。超バズった綿棒が登場。どんな綿棒？耳に入れると君が代が流れる。おお、シュールだね。小児炎これは。高児炎。どっから流れてくるっていうのもあるんじゃない。この綿棒からかな。耳、あ、綿棒からでしょ。綿棒から流れてくる。うるさいな。じゃあ綿棒からで歌わないといけないのかな、そしたら。うん、そしたら、え、私も聞かせてって。あと片方もな、耳入れてくるカップルもいるかもしれない。あ、そういうのも踏まえて、うん、君がよ、他の曲でもいいんじゃない、そしたら。家に多分ラグビーで最近、ね、ああ、はいはい、それでね、そこまで深読めないと君が、はい、チミが。はい、すいません。チミの子、顔どんな顔してた。自分でこれ目つぶってたから見えたよ。どんな顔してた。あ、だから流行ったんだよ。あ、なるほど。ほ、カップルがやっぱ使えるのを見越してお互いの耳にね入れて、あ、それで流行った。あれか、あれと一緒じゃないの。なんかあった、そんだけつけたすば、お前が。いや、さっきのダメ出し食らったからさ。はいはい、はい、何、あの、なんかあったじゃん。全然出てこない。口と口で加えて、ブブゼラ、なんかブブゼラじゃない。あ、口移してキーラ。そうそうそう、口イラ、口イラ、口イラか分からんけど、まあ、それだば、適当言ったけど。いや、でもこれちょっと面白いよ、俺、私は。あ、何人やん、シュール、何人やん、中人かな。あー、うん、分かった分かった、これ分かった、ん何分かった。はい、これあれしようぜな。いや、言ってください。俺とお前が、はい、1ポイントか2ポイントか0ポイントか、うん、せーので出して、うん、それで足し算して、うん、まあ、それが3以上だったら大臣、うん、何様で、2本だったら合計2本だったら、いやいや、そうだろ、ここじゃ俺が王様だ。熊よ。OK、 分かりました。それでいきますか。何ポイントにするじゃん。だってこれお前、このクマをあれみたいになってるし。あ、お題出しますって来てますよ。ナルトの中忍試験で、あの、なあ、誰、あの審判したお前、月光ハヤテみたいになってるし。コホッつって三日月の前、この若さです。いや、似てない、その技ができるのか。もかもしくはお前、あの暗部の根の物の根の三船やし。なんでない。いや、綱手の、いいよ、もうそれ。あ、いいのか。お題来るらしいので、ちょっとそれまで。お題来るらしい。あの、ちーちゃんが今度私たちに出すらしいですね。あ、お題振ってくれるんだ。はい、まあ僕たちはね、僕たちの大喜利がありますから。まあまあまあ、俺超バズった綿棒まだ未だに考えてるから。まだ正直、あの、今バズってる黒い綿棒は俺の方が先に思いついてたからな。あれ、バズってんの。あ、っていうか結構一般的になってる。見やすいからってこと。うん、あ、お前未だにあれ黄緑、どういうこと。綿棒、いや、
綿棒普通のだけど。普通の何？綿棒めっちゃ気持ちいいよな。何色？白白。マジで？うん。まだ白使ってんの？ブリーフと一緒じゃん。いやブリーフも白ブリと履いてないけどさ。でも今なってブリーフ履きたいと思う。やっぱマジで？うん。何が違うか？楽しそう。あ、お前変態系のプレイドの話になってる。プレイとかじゃない。履いてる自分楽しそうってやつ。マジで？やっぱ稲中世代じゃん私たち。一応俺見たことないわ。嘘だろ？うん。30文字以内で面白さあれして。稲中。やっぱ思春期の、あ、お題来ましたよ。え、それまで言ってた、思春期の。いきますよ。やばいだろ。では、ちーちゃんからの逆大耳ですね。お前何歳やねん。2歳になる我が子が初めて口に出した言葉とは。お前何歳やねん。2歳になる我が子が初めて口にした言葉とは。2歳だよ2歳だから今のもさ、お前何歳やねんやし、泣き真似したわ。あ、なるほどね。うん。ティントン。はい、はい、すいません、手書きの領収書とかってお願いできますかあー、前株で。はい、ティントンうん、バトルだから、はい、で、あっちに判断してもらう。あ、はい、OK。 ティントン。はい。よく見たらめっちゃ違うな。俺2点もらってるし、先にお前が言う前には、早く言え。俺を続けます。2歳になる我が子、お前何歳やねん。ティントン。はい。負けたら終わりなんだよ。多分ゼロだな。え、嘘つけだってもうヤスの答え多分聞く前から送ってたぜこれ、タイミング的に時間差的にも。ということはなんか付き合ってんだ。いじったいんじゃないですか。付き合ってんだ。なるほど。まあでもこういう風にね、お題出してくるのもいいですね。まあまあ俺たちプロだからな、うん、二工程だからな。冬の思い出エピソードはヤスさんはありますか。冬か、喘息なるからな毎回。うん、先週も話したよ。きついんだよ寒い日は。寒くなったらね、ちょっと喘息なりがちだからさ。あれなのかな、なんだったっけ。一応大輔が勝ちになってきてますよ、ちいちゃんが。勝ってるし、どんななってるか。なんでお前大輔って呼ばれてるわ。付き合ってるからだ、多分だ。な、何か下の名前で呼ばれてるから。誰か。そうなんだ。あの時給走で、うん、学校の時給走、うん、冬だったさ、大体。うん、まあそんなイメージあるな。めちゃくちゃ歯痛くなったし、喉と、うん、あの感じ。喘息全然違う。違うわ。水の中と思っていい。俺全然だ、心地いい。逆に違う。俺こっちの大気中よりも心地いい。いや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 、だって俺7年間沖縄スイミングスクールは通ってたんだ。いや、喘息はね 80% 体俺水だ。いや、みんなはだ、みんなだ。本当に呼吸ができなくてさ、うん、歩くだけでも、うん、息ハーハーしちゃうわけ。呼吸ができないんだ、うん、しにくいとかじゃなくて。多分体に酸素が回ってないんだ。おーおーおー。普通血液中に酸素ってあるでしょ。あるわけ。感じたことない。それが巡って体って動いてるんだけど。あ、お前は。いや、みんなみんなみんなね。俺は自力で筋肉で動かしてるけどね。そう、だから喘息の人ってその体に酸素が回ってないから。そうなんだ。血中酸素が濃度が低いんだ。動きもできないわけ。あ、じゃあフッてやってるのは酸素吸ってるのあれ。いや、酸素というかこの、まあ、気道を広げて、まあ、酸素を取り込めるようにするようにね、っていうのを手助けしてくれる拡張みたいな。浴びる、あくびすんなや。下手くそすぎだろ。あくび言うてるー
俺死に下手さ逆難しいわ。だろ？俺難しいこと簡単にしてるわよ。簡単なように見せてるわよ。さすがだな。当たり前だろ。うん。すごいよ。ゴールデン X とか見てた？何それ？X-Men？うん。あのアニメのさ、めっちゃシュールなアニメのやつ。あ、ゴールデンエッグズ？エッグズじゃないの？エッグズっていうのか。卵たちじゃなかった。タイガー！はい、俺が早い今回は。絶対俺が鼻先で俺が勝ってたよ鼻差で馬で言うね、はい、あれ好きでさ、ゴールデン X あれだろ、愛に愛されて、そうそう、その愛に泣く、愛に愛されて、愛にだろ、めちゃめちゃ似てるやし、だろ。さあ仕事早いに切り上げて、ちょっと泣きで待ち合わせ、あんわんもしかして、そして二人浮かった先は横浜、ズワッパーなんだけど上手やし、俺似てるよ、腹話術、うん、上手だな、腹話術しながらできてるから、上手だよこれ、誰がさ、めっちゃ相歌のあれ湘南のイメージできた、すごいな今の。そう、その漫画が好きです、アニメが好きでさ、あの、安室奈美恵のも、安室奈美恵だっけ、あったよね、シリーズみたいな、ゴールデンエッグズ、うん、もうか、いや、本人が出てるのがあったんだよ、エッグズに、うん、声、声優だけどね、あ、そうなの、めっちゃ面白かったんだよな、だから皆さん、多分知らない人多いんじゃない、もしかして、多分私たち世代だったら分かるとは思うんだけど、うん、ちょっと真下の子たちとかさ、そういった子たちってあんまね、わかんないかもしれないんでね、一回ちょっと見てほしいかな。 YouTube ある？え、なになに？ YouTube にある？何か？それどれ？ゴールデン X、 いや知るか、よく見てるでしょ、ネットさん。いや俺ああいう歌のあの PV でしか見たことない。あ、そうなの。うん、でもお前シュールっていうわけじゃないからね、あなた。シュール、何が好きなアニメ？いや、ジャンル、好きなジャンル、うん、え、シュールめっちゃ好きよ。嘘。うん、でも私んちはあんま好きじゃん、暇。私んちもでも面白いんじゃないの、暇、一応暇、うん、暇なんだ。展開めちゃくちゃ遅いよな、私んち。うん、あ、嘘、そうか、めっちゃ遅いだ。でも歌は良かったよね。あ、あれね、うん、夕暮れの彼方から蜃気楼、揺らして揺らして揺らして、本コアだよね、セクシーセクシーなりたい、学校の階段アニメバージョンです。学校の階段、はい、めっちゃ聞いたことあったわ今。誰が歌ってるのこれ、ジャニーズ？うん、なんとかかんとかっていうビジュアル系なのかな、わからんやつ。セクシーセクシーのブブチ、漫画で、あくびしてる足浴びるユー、トゥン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 、トゥントゥン、そうじゃ、キャッチャーサニーボーイ、ラベセメサニーボーイ、ナニサニーサマーだってスープ触ってマニマニユー。あくびしすぎじゃん一回で、だからどんだけ酸素、あ、酸素足りてないからか、喘息の人だからあくびめっちゃするんだ。そうだ、酸素取り入れようとして。そうだ、今わかった。じゃあ俺失礼なことしてたね今まで。そうだよ、じゃあもうやらんこ、あれどれ、失礼だもん、あのユーのやつ、そっち、うん、いや、それなくなったら多分ダメだよ。ごめん、おっちゃん、プシッ、なんでお前も寝るば、二人寝てどうすれば、何が始まれば、寝たいだけだろ、お前今。いやいや、これ利用して眠るか、今寝たかっただけだろ。いやいや、これ寝る、利用して眠る、いや、やるよ、お前だったら眠るか、やりそうよ、エウレカ、金色のガッシュわかる？見てないな。あれ見てみ、絵でちょっと拒否反応あるだろ。いや、ない、目大きい系でしょ、目大きくて、手首のくびれがない、もう手首フランこんなまっすぐ手が、手首の、うん、手首がこう、どういう話なのそれは。言わんけど、言わんの、ネタバレになるから。なんで言わないの。めっちゃ簡単に言ったら、うん、100人の魔物を、うん、魔界の子供たちを、うん、次の王様を決めるっつって、うん、人間界に100人送って、うん、でその子供たちは、最後の一人になるまで、うん、殺し合い戦う場、おうおう、でだけど技は自分たちで発動できなくて、うん、あの X-Men みたいな技がそれぞれできるんだけど、うん、
特性が一人一人主人公は雷系なんだけど、はいはいはい、それを発動するにはパートナーが必要だから、うん、選ばれたパートナーが本開いてその呪文を唱えるわけね。出る場合だからパートナーはみんなそれぞれ見つけて、うん、だから2人1組ツーマンセルで、はいはいはい、ツーマンセルで戦ったり、うん、逆になんかもう非道なやつらが、うん、卑劣なやつらが集団、うん、たちがいたらこっちも組んで、うん、やったりするんだけど一応見て、うん、今時期のもう最終回した？あもうめっちゃ最終回は等にしてるんだけど、はいはい、俺、うん、マジで29回泣いた。そんなに泣くやつなの？ああ泣きすぎてほら目も俺ガシュみたいになってた目。いやガシュが分からんけど、漫画でじゃちょっと見てみるわ。うん漫画で見る。アニメはちょっとジャンプ系だっけ？声が拒否反応あるやつ。ジャンプ系どこかな、講談社かな、分からんやつ。まあね、漫画好きな僕たちからしたらね。え、お前好きだった漫画？好きって言ってるさ、さ前からさ。違うよ、どっちかよ、こっちのセリフだもん。あ、そっか。なんでお前股間書いてるわ。湿気に負けんな。みんな言うなや。ちょっとお前は言うな。何、冬の思い出はないわけ？冬の思い出、うん、そうだな、うん、冬か、冬の思い、うん、まあある、ないことも。いえやじゃん、死に長い時間。逆にあります？冬の思い出、まあ、冬好きって言ってましたからね。さっきめちゃくちゃ言っただろ、うん、お前地球層で肺が痛くなるとか冬。それとあとみんなであのビンタの張り合いしたら死にたいよなとか、痒くなる、表面痒くなるぐらい痛いよなとか。でもあれだ、パチンってやって、学校忍び込んでね、ああみんなであの大運動会みたいな、リンカーンでさ、うんうん、芸人たち大運動会がやってたじゃん。サポートもやろうとしてるやつでしょ。そうそうそう、それでちょっと俺たちもやろうぜってなって。あ、やった、いつ？高校？高校の時に。めっちゃやりたい。学校忍び込んで。いや高校だったら普通に体育祭で頑張れや、ちゃんと。いやもう夜のね、夜バージョンみたいな、うん、夜の部みたいな。うん、何して、何名いたかな。いや言うなや、15名ぐらい。言うなや。バスで言う、那覇西高校前で言う。で、まあそれぞれまあ、まあ私ちょっとなぜかね、なんかネズミの格好してた。ネズミの格好というか、頭にこのカチューシャ、うん、耳がついたやつ。あ、でもいつもつけてるさ。つけてるもん。で、あの灰色の T シャツ、グレーの。ああ、いつもつけてる。で、あとはグレーのスウェット。元は黒だったけど、それで飲食で働きすぎてグレーになった。なんかそうやった。色褪せて。どんなしたらそんなになる？で、グレーのスウェット。あ、で、これで灰色のネズミってこと？みたいな。タナチューみたいな、まあ。ミッキーマウスみたいな。バクチュー問題みたいな感じ。そうそう、色黒よ。ミッキーマウスじゃなかった。色灰色なんだろう。で、今、まあ、いや、そういう着替え で、うん、で、みんなで乾杯して。うん、あれ？乾杯？学校で？ダメなやつ。叩かれる。まあ一応乾杯して、うんうん、ウーロン茶。まあその中身はまあそれぞれだけどさ、うんうん、でね、まあ、いろんな競技があったわけよ。まあ競技何があったの？まあ、水泳もあって。冬なのに。でこの柵あったんだけど、ああ、まあ、それも越えて、とりあえずじゃあそのに出る。これか。あくびゆう、あくびゆう。じゃあアピール。下手したよ。難しいな。ナイスパスだっただろう、完全に。難しいわ。だから言ってるさ、簡単に見せてるって俺。やってること実はすごいわよ。で、まあこの本よね。あ？なんか図書館の本よ。ボーダフォン。なんかボーダ。ボーダ。ジェフォン。
でまあこの水泳競技やったりでグラウンド行って、うん、裸で馬跳びしたりさ馬跳びってなんだった馬跳びは前の人がこうやかがんでそれ飛んでいくやつうんそうそうかがんで聞こえてるやしかがんでこのねピョンって背中をピョンって飛ぶやつしかも裸で、うん、だからわざと飛ばないでその金玉ペタってくっつけたりとかえ、来たらさっていうのやつで、うん、とかねそういう競技もあって何人で多分ね15名ぐらいかなめちゃめちゃいるな10名ぐらいかなめちゃめちゃいるさ、うん、15名と10名はだいぶ違うよ10名だ少なくなったから10名でなんかかくれんぼしてさ、うん、どっか校舎の中でね、うん、でこのブロックがあるんだけどなんていうの穴ブロックでしょ沖縄の壁がさ穴穴になってるそうそう登れるようになってる登れるようなあれに裸で乗って、うん、はいでその下から写真撮ってめっちゃ来たなーみたいな菊の花そうそうそう菊の花撮ってしっかお前肛門ちっちゃいやしあ金玉ちっちゃいやしどこで切ってればやったりとか、うん、でも休憩タイムに制書機があるんだけど制書機手元のボタンと足踏むところがあるじゃん水が出るボタンが冷水機な冷水機かなんて言ってたよ製氷機製氷機あのガランガランってなる冷水機だ冷水機冷水機のこの足踏むところにうんこして、うん、それ分かった人誰だったか誰え俺が知ってる人だろ知ってるえ俺が知ってる人だろ知ってるはず知ってたからえあでも喋 ったことないだろあれえ喋ったことないだろ誰かなでその次の日にあでその出したものをそのまま置いててでその次の日に足踏むところに置いたわけそうそうそうペダルにじゃあ水はずっと出るわけいやうん、このギリギリ出ない感じのあじゃあうんこは浮いてるんだそうそうそうじゃあペダルの上に、ね、この次の日雨降っててでサッカー部みんな校舎の中で練習してたわけで冷水器やっぱ飲むじゃん喉乾いたから飲もうとしたらこのうんこなあのレペゼンがどこからレペゼンしてればお前意味わかるレペゼンの意味言ってみレペゼンの意味言ってみえ尊敬だろみたいなレペゼンそうリスペクトかああレペゼンは何かしんそんレペゼン沖縄尊敬するレペゼンオロクレペゼン金具助尊敬するレペゼン安岡ええ上の山なあなんで安岡だろ違ったっけ違うでこのあるからなんかざわついて「うん、しっかくさい!」みたいな「ああ誰だろこの後めっちゃキレてた」っていうのをその次の日参加してるよこいつもああサッカー部だったからこいつはあれだっけ知らん話してキレてるわけキレてるわけあキレてるキレてるキレてるやつを見てめっちゃクスクス笑ってたみたいなっていうのをやってましたけどねめちゃくちゃ面白いやってないわやってない俺そんな怖いの怖いの冬のプール汚ねえだろって来てますねあ確かにあじゃあ夏だ苔だらけどっちよお前だいぶ変わってくるねさっきからあ多分今の時期ぐらいで掘ったら掘ったで今の時期ぐらい秋口しかもプール私たちのとこあくびあくびすんなやあくび浴びるゆうゆうてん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  そがしゃけファリーライセケマケレリライチュケマレサケマレスープサワテマニマニユーやっとだなむずい今日見返してみ後でお前のユーめっちゃあれだぜなんかもうダサいよねダサい哺乳瓶みたいだよああ本当に哺乳瓶みたい、うん、分かってんだよあ俺もそういうあれやりたかったなやんちゃ系の何しろ根は真面目さ一番私たちねいやいや俺よ俺が一番根が真面目だろ同世代でそうか多分もっといるでしょう誰3人ぐらい当ててみ根は真面目だろ、うん伊毛大輝誰誰根は真面目中穂と言ったいやどうかな根は真面目って感じしないなずぶといって感じがするあんまいないなだろうん だいぶだよいないなあんまり
だいぶ根が真面目で。でも真面目な人がやっぱいいよな、仕事するときは。あーで、真面目にできない人。真面目だけど、うん、一番困るやん扱い。そうだな。な、だって、はい、おし真面目じゃない人を叱ったらできるようになるぞ、うんうん、真面目な人最初からフルだばよ、これでフルでやってるばよ、もうこっから怒られたところでもうないばよ、伸びしろ You know? I know。 どうしよっかな、何のどうしよっかな、これを。いや、将来今ずっと心配してれば俺幼稚園の時から将来仕事したくないって思ってたわ、ずっと、うん、で、けど年取ればいずれ仕事しにしたいってなるんだろうなって思ったわ、うん、未だにやさ、死にしたいって、死にしたくない、したくないんだ。そうするために怖い、種まいとけばいいじゃん。茶まき、茶まき、茶まき、茶まきのことは茶まきって言うか。だからまあ何もしないでも収入が入ってくるっていうことでしょ、うん、まあ、まあ大家さんじゃん、言ったコインパーキング、よく言うさ、コインパーキング、新都心でね、駐車場作りたいって言って。そうだね、コインパーキング、確かに何もしないでも入ってきますからね。まあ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 一応綿密に言うとありますけどね、うん、やること。まあそれがでも一つではなく二つ三つ増えていったらね、収入も増えるわけですから。ああ、あくびすんなや、あくび、アビルユー、ユーテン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 それいいな、うん、バレないようなあくびな、めちゃくちゃ鼻の穴膨らむ、なんかめっちゃ怒られてる途中のあくびしたく、あ、俺結構あるよ、で、涙だけ出るよで、こんなことするときか口閉じてね、うん、だけどムッとしてね、鼻こんな、鼻はめっちゃ膨らんでるけど口ムッとしてね、で、その後目から涙出てるからめちゃくちゃ眠い。やっぱその今しちゃダメな状況でそういうしたくなってるような、それ意識したらめちゃくちゃ面白いし、うん、で今実際したし、あくび、うん、もうした場合は実際そうやん、すごいだということで、なんかね、チムメンタルとかなんかでしたっけ、だチムメンタル、うんうん、すいません、うんうん、喉に滑稽が、カッペルー、きったな、喉にコッケーって、昔ね家でウコッケー飼ってたんですよ。嘘つけ。はい、あの女村の方で拾ってきた野生のウコッケーですね、うん、で拾ってきて、もともと鶏飼ってたんですよ、はい、メス3羽にオス1羽、うん、で毎日卵3個ずつぐらい収穫して、余った分は家で勝手に売ってたんですよ、うん、家の近く、うんね、10円で、うん、安そうしか。でウコッケー後から来て、うん、でウコッケーめちゃくちゃいじめられるわ、多種だから。あ、そうなの。めちゃくちゃつつかれて、うん、もう血もタラン、そんなにタランぐらいで、いつもボイラーの後ろに逃げてたばよ、うん、残り2分で挟まってるわけよ、ボイラーに、ボイラーに、おうおう、で逃げてて、 そこにはニワトリの方が体でかいから入れんくて、うんうん、でいつもこうやってこんなやって挟んで、うもう浮いてるわけよ、壁とボイラーの、想像して壁とボイラーにこうなってもう挟まれて足は浮いてるめっちゃかわいそうやにあんな逃げて、で毎回よ、助けてあげるよお前、助けたいけどさ、俺なんかも24時間ウコッケーにつきまとうわけにもいかんさ、まあね、うん、でそしたら今度ね、ある日そんなウコッケーが、うん、ニワトリの卵を見て温めよったば、お温め始めったば、いじめられてるのに、そうそうそう、でその温めるところ、巣箱のところには、うん、ニワトリの卵を産むところにはニワトリはそこまで行ってウコッケをいじめんかったば、おうおう、でそしたら卵生まれたば、そっから、うん、4羽ぐらい生まれた、うん、帰った家でウコッケが温めたやつ、いやいや、ニワトリが、あ、ニワトリが、あ、ウコッケが温めたやつ、うん、頑張れ戻ってきたそして電波がアヒルの子が、アヒルの子じゃないアヒルの子みたいな、醜いアヒルの子みたいな感じで、うんうん、ウコッケがニワトリの卵を4つ返したば、うん、でウコッケの後ついていくばよ、その子たち、おウコッケの何だったっけ、
なすりつけじゃなくて、なんだっけ、すり込みだ、すり込み、すり込み、鳥は最初生まれて、うん、最初に見た動いた、ね、動くものを親だと思って、うん、ついていく習性があるんで、うんうん、まあ俺もそうだったんだけど、今も今俺生まれた瞬間片桐入りが前で歩いてたから、それについていくようにどんな状況お母さんになったんだけど、でなんで片桐入りそこにいるの、ウコッケが返した立ち合いしたひよこたちが、うん、もう3羽毎回ウコッケについていくわ、うん、かわいいやし、うん、種類違うな、うんうん、で親はウコッケのこといじめるけど、子供はウコッケのこと慕ってる、なんか儚い、あと10秒めちゃくちゃいいだろ、うん、でそれニワトリひよこたちが、ひよこたちが大きくなった瞬間